ちゃないきなり決めた、良いゴールでしたね。そうそうだったので、まあ、出番が続きましたね、清水のね。そして終わった、いけいけ、いいよ、お願いお願いお願い、ほら、いけいけ、次、次の人が全然冬にならないよ。よしよしよし、頑張れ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 、いけ、頑張れ、行ってくれ。お前らと身長一緒だ。いけいけ、ほら、いやいや、わおわお、よし、しょーれ、せせせせせせせ、走れ走れ走れ、みんな戦士。いやー、やだーやだーやだー、あ、ゴンちゃん、西沢、やっぱサンタナだね。よしよし、あ、間違えた、ゲームライマー、うげ、うわー、いけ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 、惜しい、今なるよ、ほれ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 、タケル、タケル、タケル、仕掛けて、しゃ、なんか、なんかある、ふわっ、はぁ、ふふふふふ、走れ走れ走れ、負けんな、オッケーオッケーオッケー、いけいけ、怖い、V、ロックフルなんですね。西沢のシュートです。いけー、少し流れていました、よっ、うん、うん、なんでゴンちゃんこんな、もっとクリアすればよかったのに、ちゃんと、おお、倒されましたが、どうだ、なん、どっち、なんで、ちょ、なんでないの、ちょ、少し手がかかってるように、少し手が
チアゴサンタナは、はい、最後はもう左足。大勢頑張れ。前向く。強い強い。中山スピードスター。いけー、ガンジラー、ガンジラー。決めればハットトリックというところですが、ここは梶川を防ぐ。よっしゃー、押せる。ほら、いけー、押せる、サンテナー、押せる。わずかに右に遅れた。切れていません。おお、いけるよ、いけるよ。やってくれ。試合は終わるか、それとも。あ、勝つ勝つ勝つ。ドラマは起こるのか。よし。ドラマ起こって。折り返した。うん。いけ。追加と守備。ここで今。試合終了のホイッスル。静岡県勢のライバル同士の一戦。宿命のライバル同士。ジュビロ磐田と清水エスパルスの一戦は、今回は2対2の引き分けで終わりました。皆さん応援お疲れ様でした。まあ厳しい展開の中、結果は2対2でまたもや勝てませんでした。うん、きっとこれは大事な勝ち点1だとは思うんですけども、まあここまで勝てていなかったことと、まあ、今回は大事なダービー戦でもあるので、もう絶対に勝ってほしかったんで、うん、ちょっと残念でなりません。うん、いいシーンもたくさんあって、まあ、1点目なんかは、まあ、サントナ選手のゴールだったんですけど、まあ、その前にレレ選手の鋭い縦パスから西澤選手のアシストで、やっぱりサントナ選手が最後に決めてくれたっていう、もう本当に嬉しい瞬間ではありました。途中出場のオセフン選手なんかも、やっぱりもっとオセフン選手見たいなって思いました。そうですね、あとは本当みんなで戦っていたとは思うんですけど、特に今日も岸本選手が本当、今日もですね、1試合通して攻撃に徹していた、まあ、守備もそうですし、手姿はすごく胸を打たれましたし、なんか岸本選手守備にいる時は敵の危ないボールだったりもただクリアとかするんじゃなくて、ちゃんとこの攻撃につなごうと仲間に確実にパスして自分たちのボールにするっていうところだったりとか、すごい攻撃に対する意欲っていう細かい部分でもそういうのが見れたので、うん、本当応援していきたいなと思いました。うん、まあ、ただね、なんでこんなに勝てないんだろうっていうところですね。勝ってくれればなって、もう勝ってほしいですね、もうそれだけですね。まあ、今回もシュートシーンは本当にたくさん見れて、今回シュートが27本打っていたようで、まあね、こんなに大分戦でもかなりシュートしてましたし、うん、J2 に入ってからシュートシーンは、まあ、たくさん見れているんですけど、まあね、ここまでゴール入らないっていうのはね、本当なんでだろうというか、まあ、守備に固められているからっていうのがあると思うんですけど、問題ですよね。うん、まあ、J2 って VAR がないっていうので、うん、ジャッジについてもいろいろあると思うんですけど、まあ、今回は特にディサロ選手のところだったり、岸本のところだったり、サンタナもそうですし、もうちょっと納得がいかないジャッジが、まあ、たくさんあって、ちょっとね、不利だったかなっていうふうにも感じました。悔しいですよね、こういうのも見ていて。なんとかなりませんかねならないと思うんですけど、うん、もうちょっと公平な正しいジャッジをしてくれたらっていうふうに、思ってしまいます。次節は、浦和戦でルヴァンカップですねが控えていて、その次にリーグ戦では、
29日にホームの群馬戦があります。まあ、ルヴァンカップも、勝っていただいて、どうか勝ってもらって、まあ、その勢いで、リーグ戦初勝利を群馬戦でみんなでお祝いしましょう。うん、もうここからは勝ちしかないと思っているので、みんなで応援していきましょう。この後、次節ルヴァンカップ浦和戦の私の希望スタメンを発表します。チャンネル登録お願いします。いや、中山本はこっちがいいんだよ。どうしようかな。岸本最初、あ、でも岸本怖いな。後からの方がいいかな、中山って。西沢でも、西沢ってなんか忙しいじゃなくて。に松岡くん、あ、松岡くん、あ、いた、松岡くんに会ってもらって、後でホナードとあ、でもこことこ合わないな。なんか松尾、吉田行くか。浦和戦のルヴァンカップの希望スタメンはこんな感じに仕上げました。まあ、次の次節にすぐにリーグ戦があるっていうことも考えて、ちょっとターンオーバーも考えてのメンバーなんですけど、そうですね、やっぱりちょっとオセフン選手にスタメンでワントップ、ポストプレーで得点を取ってもらいたいのと、まあ、リレ選手は得点もアシストもというか、周りのことも見えているので、ちょっと頑張ってこの試合も使ってもらって、ちょっと岸本選手はフルで大変ですけど、また出てもらいます。ちょっと攻撃、より攻撃的に前の方で出てもらって、サイドバックには北爪選手を置きたいと思います。で、センターバックはまあ、ちょっと高橋選手は継続して出てもらうのと、相方となるセンターバックは剣本選手にお願いしたいなと思っております。で、こちらに吉田選手とスピードスターの中山選手はこの左サイドで走ってもらい、中盤はホナウドと宮本選手のコンビでゲームを展開してもらいたいなと思います。私この2人のなんかコンビのブランチ好きで、うん、もう一回見たいなっていうのがあるので。で、ゴールキーパーは、まあ、前回に引き続き大久保選手でやっていただきたいと思います。ベンチのメンバーもかなりまた豪華になるとは思うんですけど、まあ、こんな感じで私の、まあ、あくまでも希望スタメンなんですけど、うん、ルヴァンカップ浦和戦も楽しみに、絶対勝ってもらおうと思います。